日本語学校で先生が学生に話しています。学生は明日の午前、どの教室に行きますか？午前です。明日の午前はクラスに日本人の学生が来ますから、広い教室で授業をします。2階の4番の教室に来てください。午後は1階の3番の教室で授業をします。学生は明日の午前、どの教室に行きますか？